また落ちとるよここ。面白い。誰が来たんだろう。さすがに俺も黙ってはこんけんです。なんか体調悪いみたいです。昨日からバターならほら誰が来たかわからんばって焼きそば UFO のソースが落ちとったらやっぱ誰がまた調味料忘れてこらしたっぱい。なんで私こんないじられるの。おとなしくしてるのに。俺なんか3回ぐらいしか会ったことないのに目をつくさん。本当だ本当だ。ああちょっと取りに行ってくるね。ショーがあったよ。はあ。なんか調味料ケース忘れたのショック。いや我ながらうまそう。ホテル？生姜ないです。生姜は持ってきてないです。わさびしかない。あれの中に入った時土か。土方と。UFO の中でなんかすごいことになってるかも。ヒロさんの湯島まで行ってから筆飛ばしてた。船ですか？あ、船でですね。船っていうかいやいや定期船で船まで行って湯島で。先にあげなんですもんとか言う。うまい。じゃなくて。どこになっとったですかそれ。マジで。431の畑。もう工作放棄してあるけど。ああそこ先か。ああいっぱいありますね。
甘夏ですか。甘夏っぽい。うん。あ、今日はあったかいですね。本当あったかい。
ちゃ燃えるし。おかえりなさーい。電話かけたらここでなった。はい。電話かけたら、ヨネさんが電話かけたらここで電話がなる。わざと置いていった。ガスマルコンでいい？ガスマルコンしてみた。わさびはもっと少ない。食べてしまったか。遅ればせながら将軍口やった。はははだ。あ、ちょっとヒヤってしてきましたね。だったらそれも作りたい。あ、そしてきた。これは誰？お父さん？うん。食べていい？あっさくか。おいしい。おいしくできた。猫の動画についてる音楽がめっちゃムカつくんですよ。俺俺。
誰になってる。吉野君タバコ買ってきてる。すいませんよ。からの夜釣り。からのあれじゃん。今日はテントの後ろにある袋を買いに行った。ジュースとそうどれに冷えるよ。可愛いでしょ。可愛いでしょ。可愛くない、バカじゃない。可愛いでしょ。バカじゃない。バカじゃない。可愛いでしょ。また上手な話してんね。可愛いでしょ。じゃああれね、ピンク色だって写真撮るときにピンクがすごい目立ったけん、目立った時にしまいます。そういうことです。人の一個一個には何かしらの理由があるんだよ。だってあれ400円すっとですよ1個。1個400円すっとですよ。このぐらいしかない。そうなんかガチャガチャしてたね。で3回連続で同じの出たんですよ。
今度使うけど。わがままやな。いや、まだあると思うけどね。チェックマン登場。それ俺も買おうかな、キャプテンスターバーナみんなでお揃いしましょう。ーね。それいいですね。安定感もあるじゃないですか。こう私みたいな不器用な人間にとっては。地面からも離れとし。食ってない。よし、みんなうち食べるぞ。あ、いい。見せるだけで返信できるようにできてるの。あ、そうなんだ。姉ちゃんそうしたことはある？そういうリアクションしたとしたら、あれできない。そうですね。引っかかることはなく。それか前に進んでてギュッてなって。一回私車でバーってどこだったっけ？あれですね。山根が食べに行ったとこ。はいはい。他の商じゃなくて、うん。どこだ？でずっと走ってたら電線工事をしてたんですよ。ああ、はい。いきなり電線がバーンって車に当たって、なんか反対の人が手を緩めたみたいで、ああ。もう私あの時死ぬかと思いました。だからなんかもうすごいと思って。いや、普段出会わないものが来たら意味わからんですね。そう。わけは。結構距離があったら誰も来ないんですよ。ああ、はいはいはい。誰か来てよみたいな感じでしてたら、男の人ではバーッと大丈夫ですかってそこに来そうに来て、ズンズンってでまたあっこったって言われて、あの毛布とかは軍のですか？あれレプリカですけど、イタリア軍レプリカ。これウール 90% なんで。でも逆に重いでしょ？重いけど、保温性ある。うん、保温性あるしかさばりません。ああ。70% とかでもだいぶ違いますもん。高いですもんね。
これ5000いくらですよ。高いですよ。なんかせっかくならなんかちょっとごっつい武骨なやつが欲しくて、4号のも持ってるんですけど、全然使わん。